もなく右手の下関側と左手の門司港側によく似たクリーム色をしました建物がご覧いただけるかと思いますが、この建物はちょうどこの船の下、海底約20メートルのあたりにあります関門海底国道トンネルの人道の入り口となっているところでございます。このトンネルは昭和12年に着工し、以来20年の歳月と80億円という費用、延べ380万人の設置より、昭和33年3月9日に完成いたしました。映画車道下の天道といった世界でも珍しい2階建てのトンネルでございます。再び関門橋の真下を通過しようといたしております。左手の方には皆様がご乗船されました門司港レトロの街並みがご覧いただけております。門司港は平成7年にレトロの街としてオープンいたしました。このレトロの敷地内の方にひときわ目を引いております背の高い建物見えておりますが、黒川紀章市設計によります高層マンションレトロハイマートでございます。このマンションの31階は展望室になっておりまして、朝の10時から夜の10時まで利用することができるようになっております。このマンションの屋上部分にございます半円形の構造物は貯水タンク兼ヘリポートとなっておりまして、そのヘリポートまでの高さは127メートルあるそうでございます。まもなくいたしますと、右手に見えてまいります朱色のお社は源平合戦で亡くなられた陽帝安徳天皇の御霊をお祭りした赤間神宮でございます。霊宮城を形取った美しい門を水天門、本殿は水をいっぱいたたえた竜宮流れ作りと申しまして、神社形式としては大変珍しいものでございます。毎年5月の連休には剪定祭といったお祭りが行われておりますが、これは逃げ延びた旅館たちが花魁に見ようとしても、剪定の命日には花や香をお供えしていたのがその始まりと言われております。関の剪定、小倉の祇園、雨が降らねば金が降ると言われたほど絢爛豪華なお祭りでございます。そのお隣の山吹色の屋根の建物は中国の全権大使李光章氏と日本の初代総理大臣伊藤博文公とが明治28年日清戦争の講和会議を開き、日清講和条約を結んだところとして有名な春山楼でございます。この料亭はフグ料理許可第1号の料亭としても知られたところでございます。オープンいたしました下関唐戸市場でございます。レンガ造りのガラス張りの大きな建物が見えてまいりましたが、調布にありました水族館を移転新築し、平成13年4月にオープンいたしました下関水族館海峡館でございます。この海峡館の中には日本では唯一ここだけとなっております
全長25メートル、頭部だけでも6メートルありますシロナガスクジラの骨格標本の展示や、世界のフグを集めましたフグコーナーや、関門の潮流を再現いたしました900頭もの大水槽に約410種2万点もの魚類が展示また飼育されております。この海峡館はクジラの形をイメージして作られているそうでございます。右手の方に帆船がご覧いただけておりますが、公開訓練所の練習船でございます。右手前方には背の高いタワーが見えてまいりましたが、平成8年7月にオープンいたしました海峡夢タワーでございます。タワーの高さは最頂部まで153メートル、その143メートルの高さのところには展望室やレストランができております。タワー上部の球体部分は交流、平和、地球を表しており、天に向かう垂直線を強調したデザインとハーフミラーのクリスタルデザインはまさに関門海峡のランドマークとなっております。このタワーの球形総ガラス張りの展望室は世界初だそうでございます。見えてまいりました港は下関国際ターミナルでございます。年間約1000万トンの貨物を扱っておりまして、韓国や中国との貿易が中心となっております。右手の港には白い大きなフェリーが2隻ついておりますが、奥側の方に見えております青色の2本のラインが入りましたフェリーは、ここ下関と韓国のプサンとを結んでおりますカンプフェリー浜湯でございます。手前の方に見えておりますフェリーはここ下関と中国の上海とを結んでおりますユートピアラインユートピア2でございます。前方に平らな島が見えてまいりましたが、この島が宮本武蔵と佐々木小次郎の決闘の場所として広く全国に知られております巌流島でございます。この島は昔その形が船の形に似ておりましたところから船島と呼ばれておりましたが、現在では埋め立てによりましてその面影がございません。宮本武蔵と佐々木小次郎が使用を決しましたのは今から400年前の慶長17年4月13日のことでございます。この決闘以後敗れた小次郎の流派が佐々木巌流と申しましたので、敗れた小次郎を忍んで巌流島と呼ばれるようになったそうでございます。現在この巌流島は下関市にありまして観光開発されており、観光船がたくさんできる浮き桟橋をはじめ鉄塔の地を連想させる砂浜や展望広場には武蔵小次郎の陵侑の像が建てられております。